学研教室では一人一人を大切にきめ細かな指導をしております。読み、書き、計算はもちろん、読解、文章題、図形などにも力を入れていますので、バランスよく学力が身につきます。ぜひ一度無料体験学習にお越しください。お問い合わせお待ちしております。